アイブロウなんですが、黒目の真上から最初に点を描いて、ここが一番山となる部分ですね。ここからこう一本一本毛を埋めるようなイメージで、このラインですね、目の下のラインを引き上げたぐらいのところまで引いていきましょう。一本一本毛を描くようなイメージで徐々に目頭に向かって目頭の、部分から徐々にぼかしていく感じで目尻まで濃くしていきましょう。目頭が一番濃くなってしまうと、すごい強いイメージになってしまうので、必ず綿棒などで目頭はしっかりぼかしましょう。少し柔らかいイメージにしたいので、山から目尻まではゆるいアーチで入れていきましょう。の後に今度は眉マスカラで色を合わせていきます。